すぐ打ち上げられるように準備して、すぐっていつなんだろう。おしゃべり。我がして姿を見ていると、この仕事やっててよかったもんです。そうですね。これか違うね。なんか、またなんか、空から、あの音がするんだけど、あの音がというか、どこだこれ。この辺かこれでもこうやって見るのもありだな。この、発射させないで、